あります、私。はいはいはい、どんな感じで。これでね、コートがね、いろんなことができますからね。ちょっと来てもらっていいですか。はい、ねえ、これは怖い。こっちにしよう。なんで僕なんですか。ちょっとあの真ん中に来てください。細かいセッターはいいでしょう、もう。そしてこの男の背後を取る。そしてこれで背後からこうだ。痛い。ちょっとちょっとやめてください。そしてこれで相手を、はい、無知死に。無知死にって何なんですか。これで相手を無知死に。無知死にって何なん。これは無知だから無知死に。そんな言葉ないでしょ。これで相手を口の中に鞭を入れないでください。鼻の下に鞭を移動させないでください。そしてまた口の中に入れないでください。あんまり面白くない下りを長引かせないでください。何なんですか無知死にって。慰めなくていいでしょそんな人。ああ、じゃあ俺、次俺な。俺はこれしよう、これ。うん、ろうそくですか。そう、ろうそく。どうやって。まずこのろうそくをこう並べるでしょ。うん、んで、ちょっと絵が。なんでなんですか。忙しそうにしとったでしょ僕。忙しそうに。手すりの強度調べとったんですよ。調べんねえやろ。ちょっと付き合って。分かりましたよ。ほんならあの向こうから入ってきて。はい、うん、言われた通りしますけど、普通の感じで入ってきて。はい、うん、行きますよ。おお。ハッピーバースデートゥーハッピーバースデートゥーユーハッピーバースデーディアあなたハッピーバースデートゥーユー。ふぅー、見て見て、3歳。ふぅー、ふぅー、ふぅー、おめでとう。あの、何なんですかこれ。これ岩って、祝辞です。祝辞って何なんですか。祝辞知らないですか。知りませんよ。あの坂本龍馬の死んだやつですよ。違いますよ。ん、違いますよ、あれは急にどっかで殺されたんですよ。ポンと名前忘れましたよ。あの池田屋です。あ、池田屋ですもん。何でこんな時だけまともに答えるんですか、あなた。いきなり殺されたんですよ。ほな、祝辞にやめる。祝辞にとか無知死にとか何なんですかもう。これな、これシャーペンですね。うん、どうやって。ほんなら、あのね、はい、あ、ちょっと絵が。なんでなんですか。今アルファベットの A に見えるなと思ってたんですよ。思ってるぐらいでええやろ。え、うん、分かりましたよ、もう。座って座って。はい、どんな感じで。必殺仕事人って知ってる。藤田誠の時代劇。そう、悪人を成敗するやつ。なるほど、うん、三田村邦彦演じる秀が首筋にかんざしを刺したように。そう、これでカチーン、ジャキーン、ギャー、カチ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 、毎回死んでてくる。出るか。で書くんです。何を書くんですか。池田屋って書くんです。なんで池田屋って書くんですか。もういい加減にしてください、さっきからもう。ヘクシすいません。ちょっとこんな大事な日に風邪ですか。いや違うんですよ。誰か猫飼ってません。ああ、俺飼ってるけど。あ、やっぱりそれ、僕猫アレルギーなんですよ。飼ってるだけやん、まかん。もうちょっとの経理すぐアレルギー出るんです。大変やな。あ、もう来ないでください。いや、同じアレルギー持ちとして気持ちは分かりますよ。あんたもアレルギー。私、西表山猫アレルギーなんですよ。いや、あんまり影響ないでしょ。西表島に行った時はもうくしゃみが止まんなくてね。行く機会が少ないでしょ。あなたはどうしますか。どの道具使いますか。いや、僕はいろいろありますが、どうでしょう。これどうやってティッシュで殺すんですか。そうですか。あなた、妖怪自分のボケ存在に扱いですね。もうちょっと大事にしなさい、ボケを。どうされますか。いや、あの、僕はいいです。え、やっぱ無理ですよ、人殺しなんて。いや、人殺しじゃないです、仇討ちですから。いや、でも結局は殺すんでしょ。命を粗末にするのはダメです。は、人の中で一生を叩いてる。何ですかそれは。命ですよ、ほら。人の中で一生を叩く、それが命です。人の中で一生を叩く。ああ、なるほどね。そんなに頑張ってる命を簡単に止めてしまうのは。今さら何言うとんねん。俺らかって平気なわけちゃうねんぞ。そうですよ、やりましょうよ。お願いします。今回が第1回目なんです。いきなりうまくいかなかったんじゃ上に示しがつきません。いや、そんなこと言われても、肌を打って親父が喜ぶかどうか。じゃあ分かりました、違う人でもいいですよ。教授に探せる範囲なら。いや、いませんよ。
他に仇討ちしたい人いませんか？いませんって、結構平和に生きてきましたから。平和に、平平凡凡にね。じゃあ行列に並んでいて横入りされたことありませんか？いや、ありますけど。じゃあその人に。いや、そんなんで殺せるわけないでしょ。横入りしたのはあいつ、殴って伸ばしたのは彼。2時間並んだ人気のラーメン店。横入りしたのはあいつ、殴って伸ばしたのは彼。伸びてるあいつの横で麺は伸びてない。よかったよかったよかった。何の歌やねんそれ。